みなぎるのを感じますわ。ボーゼル。これで全ては私の力だけで全てを。そんなものになったおば、いや、絶命しました。ああ。これでやっと、到達した。おめでとうございます。調子が良かったみたいです。ついに闇の軍勢をも滅ぼしたレディ。ボーゼルは貴様こそが混沌の化身、呪いの神の落とし子だと告げて絶命する。全てを手中に収めたレディンは逆らう者をことごとく処刑し、大陸は怨嗟の声にあふれた地獄と化す。レディンはラングリッサーの力で民衆を押さえつけていたが、屈しなかった人々は手に武器を握り、レディンを倒すために放棄した。ここに最後の戦いが開始する。この新たな力は私の覚悟の証です。これなら負ける気がしませんわ。
混乱。そうか。お供いたしますわ。あ王子はもはや、分かっています。私たちは、ええ、やりましょあ、来るか。う。私は、レディ様。我が命に従い、その姿を現せ。誰が相手だろうと、止まりはしない。王子、お覚悟を。この剣で、王女を打ち果たす。新たな闇が王子なら、私は闇を打ちます。死になさい。死ぬがいい。よう王子、久しぶりですね。テイラー、生きていたのか。
俺みたいなのはしぶといって相場が決まってるんですよ。そのせっかく拾った命で何をしに来た？何って決まってるでしょ。こいつ鹿族を仲間に取り入れ王子だけの1000倍と立てる炎の力よ。今回は負けられないんでね。相手が王子でも。天空を巡る星々。邪魔をするなら焼き滅ぼします。